昨日夜、群馬県沼田市のスーパーにクマが現れ、客の男性2人を襲いました。スーパーの中を歩く1頭のクマ。防犯カメラが捉えた画像で、体長 1.4 メートルほどの成獣と見られています。さらに写真で見る、スーパーの店内に侵入したクマ。警察や消防によりますと、昨日午後7時半過ぎ、沼田市のスーパー、フレッセイ沼田恩田店から、クマが店内に侵入して、客に覆いかぶさっていると通報がありました。クマは店の外と中で男性客2人を襲い、このうち70代の男性は右腕や背中などに怪我をして病院に搬送されました。2人とも軽傷だということです。スーパーの関係者、怪我されたお客さんは気が動転していた感じ。パニック状態でした。クマは南の方角に逃げたということで、警察がパトロールを行うなど、警戒を続けています。